おはようございます。勝則です。鳥の玉紐を牛のホルモンの代用品にして博多風のもつ鍋を作っていきます。どうか最後まで見ていってください。お願いします。おいい感じでできてますね。最初に材料からですね、鶏のハツ、心臓で玉ひも、これが牛ホルモンの代わりに使うやつですね。鶏ホルモンを代わりに使っていきます。で、木綿豆腐、キャベツ、もやし、カットニラ、これ冷凍ですね。たくさんの商品を業務スーパーのお世話になってますね。味付け、うまみ出すのに化学調味料、味の素とかハイミ、鶏ガラスープの素、和風だし、ビーフコンソメ、何でも好きなものを使ってください。で、僕の味付けは概要欄に書いておきますので、参考にする方はまずいないと思うんですけど、見たければ見てください。僕は IH で料理するときによく火加減失敗して豆腐とか肉を鍋に焦げつかせてしまうんです。水入れててもやっちゃうんですよね。だから最近ではこうやって下に野菜、先に水を入れて野菜を敷いて、その上に肉とか豆腐とかを入れるようにしてます。で、博多もつ鍋風にするんでしたら、なんといってもニラを見えるところに置いておかないと、それでなくても具材をね、鶏のもつに変えてるので、僕ぐらいの動画やったら大して人数見てくださってないから批判されることもないでしょうけど、普通はね、反論とか批判があると思うので、ニラくらいはね、しっかりと一番上に乗せておかないといけないですよね。で、野菜とか肉とかの量はその時の腹の減り具合とかダイエットの関係、他の食べるものの兼ね合いで変えてください。僕みたいに1日に一食に決めて、その一食4人前も5人前も食べる人は少ないと思うんですけど、このまま煮ていけば鶏もつの博多豚骨風、博多もつ鍋風が完成です。もつ鍋、鶏のもつはやっぱり牛や豚のもつと一緒で足が速いですので、で、生焼けとか怖いですからね、しっかりと熱を通してください。10分間IH の1で、おお、茶は4になってる。うわ、10分間煮込んだ鶏もつの博多もつ鍋風完成しました。料理動画はここまでになります。ここからは食事動画になります。興味のない方はお気に入り登録をされてから離脱されてください。お願いします。本日4品目鶏もつの博多もつ鍋風、いただきます。材料欄で紹介し忘れた柚子胡椒、博多風もつ鍋風を名乗るんならね、せめて食べるときにこれぐらいはね、使わないといけないですね。まずは一番淡白な豆腐から。
あ、おい。ああ、ものすごく美味しい。業務スーパーの冷凍煮だ。あ、うん。ちゃんとニラの香りはするし。あ、でもちょっと硬いかな。そこに引いたキャベツ。くたくたの柔らかくなってますね。うん。おいしいです。玉ひも、どっかな、おいしくなってるから。うん、おいしい。取り外、開かずに、中の血合いなんか気にせず僕は食べれますので、開かずにそのまま入れました。うん、おいしいおいしい。レア味、個人的には玉ひもよりハツの方が好きかな。ただ一番美味しくなってんのは豆腐かもしれない。もつのうまみと調味料のうまみと染み込んだ豆腐が一番美味しいかもしれない。ゆっくりと、熱いのでゆっくり食べさせてもらいます。最後の一口になったら再開します。ああ、美味しかった。お腹はち切れそうになるぐらい食べました。最後鍋物とかにすると本当に苦しいぐらい食べちゃいます。いやいや、今日4品本当美味しかったです。これだけ食べたら体重増えるか減るか。あ、また電気つけるの忘れてた。もうこんなことばっかりしてます。ああ、美味しかった。ヘルシーなね、アヒージョ以外はヘルシーなメニューなんですけど、思いっきり食べました。で、だし、この博多もつ鍋風の鍋作った時のだしは明日スープにして食べます。明日はね、ちょっと量を減らそうと思います。で、使い回してるこのスープをしっかりと全部、もったいないので飲んでしまおうと思います。あー、美味しい。幸せや。お腹もはち切れそうなぐらいいっぱいやのにまだ美味しい。ああ、つい一番大好きな鶏ハツを最後の一口にしてしまいますね。あー、美味しい。ごちそうさまでした。本日4品目、鶏もつの博多もつ鍋風完食しました。ごちそうさまでした。お気に入り登録よろしくお願いします。